佐賀市には旧長崎街道の景観を保存しようとしているところがあります。その一つが佐賀市柳町です。昔から知る者には何ということはない見慣れた道にしか過ぎません。しかしそのような眼差しを向ければ見慣れた光景も別の姿を伴って見えるようになるから不思議なものです。歩いていくと左側には旧古賀銀行の建物が見えます。銀行としては使われなくなっても、商工会議所などとして改装され運用されてきました。地元では労働会館と呼んでいたと思います。現在では佐賀市歴史民俗館として大正時代の姿に復元されています。旧古賀銀行の前は八坂神社です。この中の大きなクスノキが佐賀の名木、古木に指定されています。まあ大きなクスノキですから名木というのもうなずけます。さらに進むと、旧古賀銀行の斜め前は旧中村家です。で、その正面左側は昔は料亭千鳥だった旧古賀家です。こうやっていくと旧古賀家、まあ料亭だったんですけれども、大きくてなかなか立派な、まあ建物というか立派な門構えというのが分かるかと思います。こういう感じですね。その先には旧牛島家などが昔の白壁とともに保存されています。